2歳から8歳鉄棒検定。たくみっちモノンチャンネルスタート。2歳鉄棒検定5種目、これは手にタンマをつけてるところですね。それではせーの、ツバメ。ジャンプジャンプ、鉄棒を持っていっぱいジャンプしてみよう。鉄棒に足掛け、そして豚の丸焼き、5種目できたら10球。5種目目は前回り。2歳プリンちゃんが紹介してくれました。そう、前回りくるりんとできたので10球獲得。次は3歳鉄棒。なになに、なんか嫌な予感。あー痛かったね。大丈夫？大丈夫ですか？あープリンちゃん怒っていっちゃった。もうすぐ3歳鉄棒検定始まるよ。プリンちゃんごめんね。いいよ、2人とも仲直りできたみたい。よかった。1種目目はゆりかご、気持ちよく揺れてね。全部で5種目あります。おっと、これは難易度の高い人間技です。プリンちゃん成功なるでしょうか。プリンちゃん7球おめでとう。6球の技は逆上がりです。これはお手伝い逆上がりクリア。レベルが上がって台付き逆上がり、台を使って逆上がりです。プリンちゃんもう1回チャレンジ。振りはいい感じ、いけそういけそう。ゆりかご、ゆりかご来てね。台を1つ増やしてのチャレンジです。もうちょっとプリンちゃんグッド。おお、やったねプリンちゃん。6球おめでとう。はい、お願いします。元気よく挨拶してくれました。4歳鉄棒検定地球回り、よし、じゃあ連続地球回りにチャレンジしてみよう。1、2、3、4、5、いける？ 6、 いけるかな？ 7、 7か、すごい。2種目目逆上がり、もう台はありませんよ。続けて逆上がりできるようになってる。たくみっちがお手伝いに入ってくれました。おっと、空中逆上がり、痛かった？大丈夫？もうこれは4球あげちゃいましょう。これは5歳の時のマロンちゃんです。連続逆上がり、7、8、9、9回連続。ただいまトレーニング中、トレーニング中。6歳鉄棒検定いくよ。3種目です。まず最初はグライダー、体操の選手コースが始まって半年くらいのマロンちゃん。ポーズで始まりポーズで終わる。体操らしくなってきてる。2種目目は懸垂逆上がり。3種目目はこれは何が始まるのかな。高い鉄棒です。3種目目は高鉄棒で逆上がり。6歳マロン2球獲得です。7歳鉄棒検定2種目です。空中前回りと蹴上がりができたら1球獲得です。2種目目蹴上がり、1球合格になる。あへへへ、大丈夫？気を取り直してもう一度。よし、ここまで来たら特急にチャレンジ。炭治郎と禰豆子？8歳鉄棒検定は炭治郎が、あややじゃなくてマロンが特急にチャレンジです。しっかりウォーミングアップをしてチャレンジするのはなんと大車輪。スイングで高さを上げて3、2、1。8歳マロン特急獲得。